君の目が貫いた僕の胸をまっすぐ。その日から何もかも変わり果てた気がした。風に飛ばされそうな深い春の隅で、誰にも見せない顔を見せて、君の手が触れていた指を重ね合わせ、間違いか正解かだなんてどうでもよかった。瞬く間に落っこちた淡いもやの中で、君じゃなきゃいけないとただ強く思うだけ。